さあ、ということで、ただいま香川に向かっているところなんですけれども、なんと今回トリマインド .com 史上初の高速道路を使いたいと思います。あらいやいやいや、今までね、僕らの旅は貧乏がメインだとですよ、ね、貧乏旅がメインだということで、今まで高速使おう使おうって僕ら何回も提案しましたよ。その時にダメだダメだって言ってきたの、鳥さんが。そうですね、僕は今まで確かに拒んでまいりました高速道路、うん、がしかしです、今回この先料金高速道路をですね使わないと300メートルで左方向、四国は一周できないという結論がもう出ております。はい、それによって、まあ、軍事にはですね確かにマニフェスト違反だと言われましたが、高速使いたいと思います。あれこれ何、あこれあいかんの普段高速使わないから高速の乗り方わかんないし。いやいや乗り方知ってますよ乗り方知ってます。さあということで今の手間取りようださあということで、これから高速でございます。あ、乗ってしまいました、乗ってしまいました高速に。いやー、高知の高速さんこんにちはと左方向、ね、緑看板、いやー来ましたね高速、高速ですよ、初ですよ、これは高松の方に、高松の方に、はい、聞かせていただきたいと思います。いやー、これはね、見てる方々にとってはね、なんてことない映像だと思いますよ。たかがね、普通の道路ですよ。そうです、そうです。たかがね、高速道路に乗ることでね、何をそんなに騒いでるんだと、お思いだと思いますがね、これ、トリマインド .com にとってはですね、死活問題なんですね。高速を使うっていうのは死活問題なんですが、やっぱり今回ですね、やはり高速道路を使わないと、四国一周ができないと。いう結論のもと、でもあれなんじゃないですか、今高速1000円で、今日は土曜ですし、あ、そうですね、今日は土曜ですからね、1000円で高速道路1000円で行けるのは、だから高速に乗ったっていう、そうですね、高速道路で、ね、1000円で行けるのは ETC 搭載車のみですこの車にはですね ETC なんてついてませんので当然1000円ではございません全然貧乏旅じゃないです、全然貧乏旅じゃございませんがまあしょうがないんです、これブルジョワじゃないですか、僕はブルジョワです、ブルジョワって言うのかなだから使わないことにはですね四国を楽しめないということです。まあまあ、まず1泊2日でね四国を一周しようだなんて人はいないと思いますけどやるんだったら高速使いましょうよということですね。いやー、まあ確かに、まあ、先ほどもちょっと言いましたけどね、まあ軍事にはですねそれはねトリマインド .com のねマニフェスト違反ではないかというですねもう批判をご批判をいただきましたが、やはりですね政権与党としましては国民の生命財産を守るべく、やはりここは高速道路を使うべきではないかという結論に至ったわけでございますね。まあ、その審判はいずれ国民の皆様による投票によって決められるものだと私は信じております。被害者の 会長としてはどうなんですか。ここはですね、国民に信を問うべきだと解散をして、この旅のね企画をね別の人立たさせるとかね、その投票で決めないといけないやっぱり、はいと思います。いやー、まあ確かに、いやー、それはこのご意見はねごもっともだと思いますが、まあ解散する権利はですね、首相の権限事項であるということで解散する時期はですね適切に判断させていただきたい私の方で適切に判断して叱るべき時にですね、トリマインド逃げるのか解散させていただきたいなと思っておりますね。決めんな決めんないや、この後ですねイタリアサミットも待ってますし、ぜひその後にでも帰ってきて考えたいなと
逃げ続けたツケが回ってくるんだよ国民にツケが回ってきてるんだよ。どうするんだ鳥マインドは。ただしですね、あの今回の、まあ、今回特別措置法案ということでですね、高速道路乗っているわけなんですが、これは確実に国民の皆様の、まあ、国益にかなうものだと私は信じておりますので、これ間違いなく皆さんで、ね、高速道路乗った後は快適なんじゃないかなと思っておりますが、はい、その辺はご理解いただけるんじゃないかなと、はい、思っております。ブレたよ鳥マインド、ブレたよいやいや、ブレてませんよ。この間、この後はもうブレずにですね、うどんに向かって、この後はもう今回はブレたってことですよね。いや違います、この後はもうブレません。ブレずにもううどんに向かってまっしぐらということで香川に向かっていきたいと思います。さあ続いてのお便りは、冷や汁のことを猫まんまって言ったら宮崎県民は怒るっちゃじさんからのリクエスト。愛媛県周り、もうすぐ香川県に入ろうとしておりますが、ここであの愛媛のおさらいということで、愛媛県といえば浮かぶものランキング、これインターネットグーランキング調べによりますあのランキング、ここで発表したいと思います。わっ、愛媛といえばランキング、愛媛といえばランキング、では1位から順に、どっちがいいですか、10位から順に、10位もあるんですか。10位から5位は一気にっていうと、10位から、はい、分かりました、はい、じゃあ10位から5位まで一気にいきます、はいはい、まず、ここは9位が同率で2つあります、はい、9位しまなみ海道、しまなみ海道、はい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 、しまなみ海道、一六タルト、あー一六さっきありましたね、動画配信で一六タルト買い忘れましたねみんな看板見たと思うんですけど一六タルト、はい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 、同率9位で入っております。はい、だから8位ボッチャンスタジアム、ボッチャンスタジアム、あの野球場ですね、へえ、ボッチャンスタジアムがあります。だから7位宇和島、宇和島、7位宇和島、地名で入ってきてるんです、はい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 、だから6位松山城、松山城ね、松山城、城ですよやっぱり松山城、まあでも6位ですからね、まだ6位なんですね、はい、で5位、はい、伊予館、おお5位が伊予館ですか、ここに来てしまいました。いやなんかでも若干先ほど言ったところが上位に来てるんじゃないかという割といいとこ、割といいとこ僕らは行ってるんじゃないかっていう感じがしますね。はいはい、あで今すみません、5位が伊予館ですね、5位がいい、はい、5位がいいよかな、はい、では次4位いきます、4位、はい、4位、道後温泉、あーやっぱり来ましたね、道後温泉、道後温泉、やっぱりでもまあ上位ですな、上位です、まあ上位ですな、愛媛といえばの上位に道後温泉は入ってると、はい、そこに僕らは今行ってきましたよと、そうです、もうちゃんと上位を抑えてる、抑えてます、さすが鳥マインド、はい、で続いて、いよいよトップ3ですね、第3位は、はい、坊ちゃん夏目漱石、まあこれも道後温泉絡みでしたね、あの手の坊ちゃん列車やりましたから、坊ちゃん列車やりましたね、はいはい、あの押さえてますよ、とりあえず押さえてます、押さえてます、4位3位押さえてます、4位3位押さえてますね、そしていよいよ2位、第2位、はい、第2位ポンジュース、ポンジュース来ました来ましたね、ポンジュース押さえました、とりあえず押さえました、とりあえず押さえてますね、さすがです、はい、して愛媛県といえば浮かぶの第1位は、第1位はみかんまあまあまあそのまんま、そうですよね、抑えづらい、抑えづらいわな、それはちょっとシーズンではないっていう、あまあそうですね、今夏ですからシーズンじゃございません、っていうかみかんって言われるみかんっていうのはまあまあそうなんだけどみたいな、それから発生する僕らはポンジュースをやっぱ先に浮かべたわけですよね、まあかすった感じですかね、そうですね、少しこれで2、3、4もうバッチリ抑えてて、バッチリ抑えて、これはもう愛媛はもう、愛媛はもう抑えたと言っても過言ではないと1位なんてみかんですからね、僕らの中ではねポンジュースに入れちゃっていいんじゃないかと思いますけど、でも、はい、もう愛媛は完璧と取りました、完璧ですねいや素晴らしい、これ皆さんね、あれです、これこのランキングを見て僕らは言ったわけじゃないですね、そうそうそう、今偶然にも矢根さんが発表したランキングの中の上位を全て、はいはい、ああやっぱやりますね、鳥前のこれはちょっと鳥前の株っていうか上がりましたね、今いつもちょっといやーこれはやりましたね、じゃあ今度は香川でまあ香川でって言っても香川は僕らうどんしか食べないうどんを食べた後の香川ランキングというのもですね、そうですね、皆さんぜひ期待していただきたいなと。
まだよ、まだ終わらんよ、今からがいいとこやっちゃが。